特に前重心前かがみになってる子とかはこの肋骨の部分が結構カチカチになってる子が多いですね。そうするとここは肋骨があるんですけど、この中に肺があるんですね。なのでやっぱ肺がこのカチカチのこの筋肉だと大きくやっぱ膨らめない、風船みたいに入ってこう膨らむんですけど、こういう風に大きく伸び縮みするんだけど、それがここが硬いとできない。つまり息を大きく吸おうとしても肺がカチカチで動けないので、ここでブヒブヒブヒっていう感じになってしまうっていうのがすごく多いですね。なのでやっぱりここの肋骨の周りをちょっとしっかりほぐしてあげるっていうのは大事だと思います。